東京ドームの左のバッターボックスに向かいます。ご覧のように5万人近くの方が一斉にカメラマンへと変わりました。イチローのその姿をカメラに、そして心に刻みます。そしてこのイチローのいつものルーティーンが、特別な空間、時間を演出していきます。さあバットを持った侍イチロー、メジャー通算2652試合目、1729打席目。ここはアスレチックスバッテリー間にミスが出ました。ベッカムが二塁に進んでいます。ここランナー一塁だったらセーフティーでもするんじゃないかと思ってたんですけど、ね、二塁になりました。これで打ってくると思うんですけどね。オープン戦では25打数2安打、そして日本に来てからのプレシーズンゲーム6打数でヒットがありませんでした。24打数連続ノーヒットで迎える今日の打席、東京ドームからはイチローコール。打ち上げました。ここはセカンドフライです。2019年イチローの公式戦メジャー初打席はセカンドフライとなりました。ただ長谷川さん、はい、オープン戦ではあまり見られませんでした。ファーストストライクから打っていきました。そうですね、まあ、これが本来のイチロー選手の形なのでそれ自体は大丈夫ですけど、やっぱりちょっと差し込まれましたね。やはり黒田さん、去年の5月2日以来のその公式戦ブランクがあります。はい、そうですね、まあ、そういう部分も含めて、まあ、オープン戦で、ね、なかなか状態が上がらなかった中で、ですから、まあ、でもここで